お待たせいたしました。高千穂行きトロッコ列車でございます。本日は高千穂鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。運賃は運賃表でお確かめの上、お降りの際、整理券と一緒に運賃額もお入れください。車内は禁煙となっております。お手元はご遠慮ください。なお、車内にはお手洗いやトイレ券はございませんので、途中ご用がございましたら、早めに乗務員までお降りてください。特に左右のドア最低限にはご注意ください。なお、窓から手の顔を出さないようにお願いいたします。列車はこれより篠原温泉まで1時間10分。終点高千穂にはおよそ1時間30分で到着いたします。右手前方に宇多牧山が見えてまいります。宇多牧山は窪金町国定公園に含まれております。川尻で降りるんですね。川尻で降りるんですね。トロッコ列車でございます。停車駅はトキ、川鶴、林と牧峰、中前田と広金温泉、終点高千穂でございます。
川鶴でございます。おり口は前方右側のドアでございます。この川鶴は毎年10月から11月になりますと落合の柳がかけられ、小笠川の川道で清涼を眺めながら風味豊かな鮎料理が満喫できます。会場までは徒歩15分です。どうぞお立ち寄りください。ご乗車ありがとうございます。私本日トロッコ列車でございます。この列車は小笠原にかけられました。第一小笠原列車です。高いと
停車駅は102名、日向野党、広金温泉、終点、高千穂でございます。ご案内いたします。前方右手上の方に赤いアーチ式の橋がご覧いただけます。ここは全国でも世界一つの珍しい12種の干支がきれいにつけられている北方町で、別名干支の町とも言われております。その由来からこの橋の名前が干支大橋と名付けられております。橋の長さは385メートル、水面からの高さは100メートルでございます。ご案内いたします。まもなくしますと、右手後方に干支大橋の全体が見えてまいります。
上の方をご覧ください。脇見の近くでございます。橋の長さは約30メートル。水面からの高さは115メートルで、弘前町の西雲橋に次ぐ高い橋でございます。滝の高さは約40メートル。橋は延岡から熊本を結ぶ国道218号線に架けられたもので、橋の長さは410メートル。
は、これから2つ目のトンネルが大平山トンネルです。長さ2948メートルで、高千穂線では一番長いトンネルでございます。その大平山トンネルを出ますと、いよいよ鉄橋では東洋に近い中島鉄橋でございます。中島鉄橋では列車は徐行いたしますので、どうぞ重大な風景をごゆっくりとご鑑賞ください。皆様、この鉄橋が東洋一を誇る高千穂鉄橋でございます。これがね、影がそうなの。それがいいじゃん。鉄橋にいるのが分かる。